こんにちは、かゆみしゅうです。はい、こんにちは、なおこです。引き続きですね、車車中でですね、帰宅途中でございまして、今日もですね、雑談というか二言トークをしたいと思います。引き続き、引き続きっていうかですね、ちょっとこれ一人でこっそり撮ってたの？あ、いえいえ、そういうことです。前回あのねあ、前回の引き続きってことなのね。そうそう、はい。で、ちょっと今ですね、Z30 がピントが合わないな。ですね、今日はですね、建物の撮影をしたんですよね。はい、建築撮影でした。珍しく。はい。で、今日は、なおこさんがメインでですね、朝から仕事してまして、で、カメラはニコン Z8。Z8。オンリーで行きました。で、それで、レンズは、メインはニコール Z14mm から 24mmF2.8S でしたね。はい、今日はどんな感じでしたか、フィーリングは。今日は電池をいっぱい使いました。電池は全部で4本目に突入したんじゃないかな。そんな感じね。ね、4本目ね。はい。でもなんかあれですよね、ちょっと僕が Z8 を用意するときに、なおこさんが使ってるメイン機じゃない方をね、据えてしまったので、ちょっと使いにくかったかもしれないけど、ちょっと設定が建築用の設定にしてなかったんで、若干。でも来週も撮るんで、来週はもうちょっと詰めていきたいと思います。結局ですね、どういうセッティングをしたの、昨日 Z8、思い出せるところの範囲で。思い出せるところは、タッチ AF をね、オンにしました。普段やらないんだけど、はい、タッチ AF っていうのは、ピントを合わせたいところにフォーカスエリア、フォーカスポイントを持っていくみたいな、ポンとさ、ライブビュー撮影ね、背面液晶で、はい、三脚使って撮るので、ちょっとそういうふうな撮り方をしてみました。で、有線のレディーズでシャッター切りました。有線のレディーズは MC30A っていうことですね。はい、レディーズの型番まで覚えてる。はい、MC30A です。10ピンターミナルのね、でワイヤレスリモートコード、ね、ワイヤレスじゃないよ、ね、ワイヤーはい、ワイヤーがある。今日撮って思ったのは、ワイヤレスの方がいいなと思いました。なので来週の建築はワイヤレスでいこうかなと思います。はいはい、やっぱりあれだよね、結構電池を使った理由の一つとして、僕が客観的に見てると、なおこさんの場合にはね、舞台撮影の時に半押しタイマーがですね、不用意に途中で切れないようにしてるんですよね。でも今 Z8 切ってるかも。今は？だったらじゃあ、あれやめたの、電池がじゃんじゃんなくなるから。そうか、じゃあ舞台撮影の時も、無限にはしてないんだ。してないの。私ほら、切り忘れたりすることもあるからさ、電源を。そうなのよ。だったらじゃあちょっとさっきの話は撤回だね。20分とか30分に にしてある。だったらそれでも結構長い方よ。結構今日は4本、1台のカメラですからね。あとこまめに電源切らなかったです、あえて。そうかそうか、そうなのよ。だけど Z8 はね、Z9 と比べたらカメラのボディの高さが低かったりね、するので、何度も何度も縦繰りついてないのに縦繰りを握ろうとしてスカッスカッってなったカメラ握る、スカッスカッ、また空気握っちゃったと思って。Z9 をね、使ってるようなこうイメージになっちゃうんだね。そうなんで、やっぱ縦繰りの方がしっかり構えられるから、はいはい、ちょっと手持ちもやったんで、その時息こね、なんつうの、息止めてうーって言ってね、頑張ってぶれないように撮る時はやっぱ下でぐり合った方がさ、ホールディングがしっかりするじゃないない縦ぐりをね、3、4回ギュッてやった。エアー縦ぐりそうですね。でも実際でもあれですかね、この間直子さん Z8 もう1台買おうかっていうね、そういったその意見も言ってたけど、あれかな、やっぱりメインで使うカメラを Z9 と Z8 で比べてみると、印象としては、Z8 がいいって感じ、今総合的な判定で。そうだね、なんか私すごい大変な撮影ではやっぱし Z9 だよねなんて言ってたけど、もう Z8 かもしれない、それはね、Z8 いけちゃうんだよね、いけちゃうってことがね、分かってきた。だから結局ね、他のところでもね言ってたんだけど、Z8 でいいやと、
これね、ちょっとね、皆さんね、あのね、誤解招くってことあえて言ったの。あのね、ね、Z8 でいいやっていうふうにね、なんか思って、例えば。私は Z8 がいいよ。うん、まあ、なおこさんはね、うん。で、それまあ僕が今皆さんにまあ説明しようとするのは、Z9 ユーザーが最初、まあ Z8 でいいやって仮に今使ったとしましょう。うん、ね。で、そしたらね、本当に、素直に Z8 でいいやになっちゃう。妥協なしで Z8 がいい。だから、うん、そうだな。まあ確かに電池減るっていうところがマイナスポイントなんだけれども、うん、あんまり気にならないかな。意外といけた。あ、でもそうだな、電池そうだな、でまあまあまあ、でも今のところいけてるな、はい、でももっともっと使い込まないとなんとも言えないけどね、うん、そうですね、うん、だっていいもんそうね、あ、そうそう、フォーカス AF の具合もねまだ見てないんだよね、もうこの今日明日明後日ぐらい手つけようかなと思ってるんだけど、うん、Z8 と Z9 と比べたセレクト、はいはいね、同じ条件で撮ったやつを、うんうん、何千枚かずつ撮ってるから、ね、それ見るのも楽しみだな、まあ、今日はねなんか結構息つく暇がなかったですからね、すごい大変だったやっぱりさ、うん、まあ撮れるけどめちゃくちゃ専門じゃないからね、建築撮影はね、うん、やっぱり慣れてる舞台とはね勝手が違うからさ、すごい神経使うからすごい疲れたもうね結構クタクタです、今日は。今日はですから皆さんね、動画を撮るね予定ではなかったんですけど、そうだ、私きっとね疲れた疲れたしか言わないくなる気がしてまあ、ただまあ、ね、この間もですね、車の中で、うん、まあ、舞台撮影の後にですね、まあ、動画を一本撮って皆さんに、うん、まあ、見ていただいたんですけど、うん、まあ、今日はね、まあ、この間の話でね、うん、まあ、ちょっとどうだったのかなって思うのが、うん、まあ、Z8 をさらにね、今日使ってみて、はい、ね、感想を聞きたかったんで。感想、うん、だからさっきも聞いたじゃないですか。うん、全然いいです。うん、ね、うん、ピントもいいしね、なんせなんだっけ、シャッターストロークフィーリングもいいし、シャッターフィーリングもいいし、あ、まあ、道間違えた、今のところ左だったんだよほら、私なんかナビセットするの忘れたし、まあ喋ってるからね、間違えたね、まあいっか、次の信号で左に曲がろうかな、はい、あそこ曲がれるっけ？あ、曲がれるね。大丈夫。今日はね、近いところなんですよね、意外と、ね。割とね、うん、近い現場で。はい。はい。まあ、だけど今日はもうあれだね、まあ、Z8 の感想っていうのはそのぐらいで。うん、うね、まあ、まあ、あとはまあ、レンズもね、今日はニコール Z14mm、ね、24mm の 85mm も買って、20mm も良かった。ニコール Z20mm F1.8S のことですけどね、うん、はい、まあ、それを間で使ったんだよね、はい、そうです、うん、まあ、Z の 1.8 シリーズはね、単焦点の結構どれを選んでもね間違いないっていうか、いいレンズだと私は思うので、うん、ね、これから単焦点レンズ1本買おうって人はね、うん、1.2 がね欲しいって人はまた特別なんだけれども、1.8 のレンズ結構 ね、やっぱりバランスがいいと思うよ。でね、F1.8 っていうと、まあ、昔のラインナップでいうと 1.4 が、まあ、高級の明るいレンズで、 1.8 が、まあ、ちょっと少し廉価版っていうイメージがあったんだけど、うん、ただニコール Z に関してはね、 1.8 が結構気合が入った描写なので、そこら辺はですね、多少ちょっと値段が高いなっていうふうにね思われるかもしれないけど、どれを買っても間違いないですよ、うん、20mm1.8 24mm1.8 35mm1.8 あと 50mm1.8 あと 85mm1.8 ね、うん、だからまあ、であと比較的軽いしね、そう、軽いし小さいし、そうそう、だから軽いから持ってってね、使わなくてもこう悔しくないね、そうそう、だからそういった意味でね、ズームレンズに1本足されるっていうのもね、いいと思います、はい、いいと思います、はい、なんかわかんない、急に動画撮り始めたから何言っていいのかわかんない、なんかなんかほら、普通だったらさ、動画撮る前にこういうこと喋ろうねとか言うのにさ、そんな一切なしに始まったし、うん、まあまあ、それまあ、今日はだから、特にね、タイトルっていうのは僕も決めてなかったんだけど、仕事帰りだよみたいな、まあ、
ちょっとこういうですね、まあ、短編な中で何か本音が出てくるかなっていう、うん、まあ、アドリブ的な要素でいつも ね、特に台本がありませんので、ね、本当に、はい、でどういうようだなんて決めてないっていうところがね、うん、まあ、ちょっと面白いっていうかね、ちょっと思っていただければ、はい、はい、まあ、だからまああれだね、まあ、次にまた動画でねこういう話をするときには、まあ、Z8 と、ね、がどうだったかって話だけじゃなくて、まあ、あとは、うん、まあ、そうですね、直子さんの節約話とかね、そうだね、うん、そういうふうなね、いっぱいあるよ、はい、節約をしてニコンを買おうという節約話が聞きたいっていうねコメントもあったもんね。そうね、あとコメントにいただいたものに関してですね、コメントで返すのもね、もちろん重要なんですけどね、ちょっとなかなかバタバタしてるときはですね、またこの動画を新しい動画を見ていただくっていうのはね大変ですね、恐縮なんですけれども、またこういった動画の中でコメントを、そうですね、動画の中で、ね、また意見、またですね、その何か答えをですねさせていただければなっていうふうに思ってます。はい、いいと思います。いや、そうしましたらですね、今日はちょっと短い動画だったんですけどね。そうですね、はい、じゃあまたですね、はい、また追ってですね、赤山修チャンネルでですね、新しい動画をですねまた公開したいと思いますので、はい、ぜひいつもありがとうございます。はい、皆さん今日もありがとうございました。はい、はい、じゃあ失礼いたします。さようなら。はい、失礼します。